の篠崎選手にお話聞きたいと思います。で今シーズンもう6試合終わりましたけど、チームの調子はいかがですか？はい、今ずっと1勝1敗っていう風になっていて、でそこまで、そうですね、調子は良くないんですけど、やっぱりこれからまだまだ戦いが続くので、それに向けて今しっかり修正しているところです。ご自身は何て言うんですか、昨年より少し安定して得点を取っているように見えるんですけど、ご自身としてはどうですか？そうですね、まあ得点だけ見ていくとそうなんですけど、やっぱり試合を通して良かったり悪かったりっていう波がまだまだたくさんあるので、そこはまだまだのところかなっていうふうに思ってます。今日トヨタ戦ですけど、どういった試合をしていきたいですか？そうですね、やっぱり個々の力ではトヨタには絶対勝てないので、チームでディフェンスして、チームでオフェンスしてっていうふうにチームでプレーして全員で勝ち切るっていうことを目標にやっていきます。はい、では最後にですね、今シーズンまだまだ続きますけど、富士通としてはですね、どういったバスケットを展開していきたいですか？はい、やっぱり BT コーチが帰ってきて、富士通らしいスピード感があるバスケット、あとディフェンスからそのオフェンスにつなげていくっていうところを徹底してやっていきたいっていうふうに思っています。はい、頑張ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。バスケットライブ。